じゃ。こんにちは。先日中日のビシエド選手登録抹消になりました。ねえ、痛いね。うん、いやこう中日にとってさ、得点力がちょっと他チームと比べると少し落ちるのね。うん、その中でのその4番の離脱っていうのがさ、非常に痛いよね、ここに来て。しかも打点を争いもしてるっていう。そうなんだよね。うん、だから2位を争うっていうよりも、まあ今年はもう優勝しかないわけだから、うん、だからまあ個人タイトルというね、うん、まあそういうのに突き進んでたんだけど、だけどやっぱりチームのモチベーションとすればさ、やっぱ最下位よりは5位、5位よりは4位って、まあ、一つでも優勝に近い順位の方がいいわけだね。で中日っていうのは今年、俺もそうだけど、各解説者っていうのは評価が高かったのね。で俺も3位に A クラスっていうふうにしてて、まあおそらく今年 A クラスにこのままだったら入れると思ってて、で2位まで来てたから、だからこう期待はしてたんだけど、ここでビシエドがいなくなるっていうのは、まあチームにとってもすごく大きな影響があるし、まあファンもね、来季に期待をするためにも2位は絶対と思ってたところに、このビシエドの怪我っていうのはすごく痛いよね。外国人選手にとっての打点王っていうのは、ああ打点ね、うん、これやっぱこういろんな査定があってさ、だからホームランっていうのも、まあ、査定の中では非常に高い分野なんだけど、うん、これやっぱり打点が一番査定の中で一番大きいのね。うん、で助っ人外国人ってさ、やっぱこう生活するために来てるわけじゃない、で活躍すればお金になるということで、やっぱ打点にすごくこだわるのね。フォアボールっていうのはすごく嫌うわけ、外国人って。これなぜかというと、やっぱ結果を出せないで一塁に歩くよりはもう振ってしまえっていうさ、だからフォアボールはあんまり取る外国人っていうのは少ないんだけど、で外国人にインセンティブとしてフォアボールも1個につきいくらだよっていうのを出した途端にフォアボールが増えたという選手もいるわけね。だからそのぐらいやっぱこう打席で結果を欲しいわけ、うん、でその中でやっぱ打点、これが一番高くて、その打点を争いをしてた中の離脱というのはやっぱり非常に、まあビシエドという選手は評価は高くね、球団としては見てると思うけど、やっぱタイトル取って、箔をつけるという意味では絶対欲しかったタイトルだったと思うのね。でましてやこのコロナの中でさ、まあそういうのに輝いたといえばさ、やっぱ自分なりに接戦もしてるっていう評価にもなるし、だからそういう意味ではチームも痛いし本人も痛いよね。でましてや外国人っていうことになってくると、もう本当ビシエドもう悔しくてしょうがないと思う。で10日の抹消を開けて登録したとしても、もう打点王にも届かないだろうし、残り1試合ぐらいのしか残ってないんだよね。シーズンは、まあ、登録ということはね、まあもうしないと思うけど、チームにとってもビシエドにとっても大きな怪我に なったよね。そんな中、今タイトル争いしている若手選手、岡本、うん、はい、選手、ね、村上選手、大山選手とかいらっしゃいますけど、はいはい、うん、そのあたりに与える影響というのはビシエド選手を抜けて、まあ、これはね不謹慎だけど、あ、ビシエドが抜けてライバルが一人減ったっていうことだよね。でビシエドっていうのは首位打者も取ったことがあるような、うん、もう実力者だし、まあ、実績ももう申し分ないしね、うん、だからその中でタイトル争いをした人間が抜けたというのは、すごいもう若手こう争ってる若手選手たちには朗報だったと思うよ。これ不謹慎な言い方かもわからないけど、うん、チャンス、まあ、チャンス、大いにチャンスが出てきたという。やっぱり一番今トップに立ってるのが岡本だけど、まああんまり他人は気にしないって言ってもさ、やっぱりその中で実績があって実力者がいるとさ、やっぱどうしても動向っていうのは気になるよね。
で若手同士だともう絶対あいつには負けたくないって先にタイトル取りたいっていう気持ちは強いだけだけど、うん、やっぱビシエドが抜けたっていうのはさ、うん、なんかすごくひたひた来る影を感じてたと思うんだよね。でその打点王争いの中でもビシエドが1回トップに立ってるしね、うん、岡本抜いて。だからそういう意味では一人ライバルが減ったということはすごく、気持ちの中には安心感あるよね。で現在岡本が、まあ、優勝を決めた試合で、ツーランホームランを打って、3点差になったのかな2位に。で村上が追ってる。で大山にもやっぱチャンスがあるんだよね。これなぜ大山にあるかというとベイスターズ戦がで横浜スタジアムでやる試合があるから大山は横浜スタジアムですごく相性がいいんだよね。だからそういう意味では大山までなんかすごいチャンスが出てきたなっていう。で村上もホームランと打点を争ってるし、だから岡本村上大山ってさ各チームの4番なんだよね。その選手たちが争ってくれてるっていうのはさすごくこう時代の変化も感じるしなんか頼もしく感じるよね。どうなりますかね。どうなるんだろうね。これはもう、まあ、やってみなきゃ分かんないけどホームランも打点も今2冠の岡本が有利なことは有利。これタイトル争いでさ追う方がいいよっていうふうに人は言うかも分からないけど、まあ俺の経験上では一つでも上に行ってる方がやっぱ精神的な優位さはあるんだよね。追ってってねなかなか追いつかないよここに来て。それと岡本が優勝を決めたということ、まあ一つの肩の荷が下りたということね。4番で優勝をさしたというチームにね。だからそのことがなんかこう加速していくとプレッシャーがそういうプレッシャーが余分なプレッシャーがなくなったということはなんか今後に向けてはあともう残り10試合切ったけどなんか加速しそうな気がするんだよね。そしたらこのビシエド選手は結構最強のライバルっていう感じだったと思うんですけど、うん、登録抹消とここで優勝決まり、うん、かなり追い風、まあ、追い風になるよね。だからあとやっぱ不気味なのは村上かな。やっぱ村上の不気味さってさなんか春先から成長してきてでもうタイトル争いは無理かなって言ったところからやっぱ広島戦で2本のホームランを打ったんだよね。あのぐらいからちょっとまた勢いが出てくるかなと思うと今度ジャイアンツ戦が始まったでしょ。やっぱ岡本も競り合ってるしだから村上には絶対打たれたくないっていうジャイアンツの強力なピッチングスタッフがやっぱ村上に抑えにかかるだろうと思うけど、まあ優勝争いをしてる上でそういうタイトル争いの意識は全くなかったんだけどね、絶対打たれたくないって、まあもちろん打たれたくないよねいつも。でより以上にっていう過剰に敏感にやってるかっていうとそうでもない。だからこれは正々堂々となんか戦っていくような感じは受けたんだけど、でも今日この動画を撮ってる時はジャイアンツが優勝した日でもう後のゲームは調整に入ればいいだけの話じゃない。そしたら岡本にバックアップするよね、打たれないようにという。絶対村上には打たせない、歩かしてもいいから打たせないみたいな、そういうことが起きてくるとやっぱ上に立ってる人の方が有利でしょ、うん、やっぱ岡本が今2冠でトップなわけだから、うん、だからそういう意味では村上っていうのはそれをかいくぐってどう迫っていけるか、あとは大山がやっぱ横浜スタジアムでどのぐらい稼げるかとか、まあここら辺にかかってるかなと思うけどね。でもこれはねこの若手にとってビシエドはいてほしかった。これなぜかというとやっぱ若手が成長する上で誰かを超えていかなきゃいけないわけだよ。
そのビシエドっていうのはやっぱり実力者だし、あのその壁を越えてそれと競ってあのタイトルを若手誰でもいいから取ってほしかったなっていうふうにちょっと感じるんだよね。だからビシエドの、うん、抹消っていうのは、まあ、チームにとって個人にとってこの若手にとってなんか残念なニュースでしかないよね。だからその外国人に勝ったとかさ、そういうの嬉しいじゃん。でましてやその首位打者取ってる人間に、まあ中日の4番だよねに勝ったみたいな、各チームの4番の頂点に立ったっていうことがさ、なんか怪我でさちょっと半減するような感じも受けるけどね。まあビシエドの登録抹消は残念だし、だけどなんか若手がねこうやって争ってるっていうのはすごくもう楽しみで、誰が1位でゴールを切るかもう本当に楽しみにしてます。どうなるんでしょうか、まあ、これはもう、ね、岡本有利っていうしかないよね、うん、まあ楽しんでください。